ジャカルタのモナスにある古代の清掃を身にまとった女神像。この像はおそらくインドネシアでは一般的なイブーペルティウィの描写であると考えられる。イブーペルティウィはインドネシアと東マレーシアの国の擬人化であり、インドネシアの土地や水などの母なる大地を具象化したものである。戦士時代よりインドネシア当初部の部族はしばしば大地や、 自然の精霊を生命の源の自然の女神として崇拝した。一世紀前半にヒンドゥー教を授与した後、この母親像はインド神話のチボシンプリティビーと一体化し、ペルティウィという名前が与えられた。イブーペルティウィはインドネシアの愛国家や詩において非常にありふれた題材であり、イブーペルティウィやインドネシアプサカといった歌でも言及されている。 インドネシア国家インドネシアラヤの中にあるジャジパーン・ディブクという歌詞はイブ・ペルティビをインドネシアの人々の母として研究している。愛国家や死における人気にもかかわらず、彼女を彫刻などの物理的な表現や像にしたものは稀である。ありがとうございます。